じゃあまずは前回までの復習をしましょう。工業立地という話でした。工業立地、工場をどこに作るのかという話でした。工場をどこに作るのか、それは輸送費を節約できるところに作ります。輸送費、もっと詳しく見ていくと、原料と製品の2つに区別して、その軽い方を運ぶ、重いものは運ばない。だから原料と製品を見た時に、まあ、重たい方の近くに工場を作ると輸送費が節約できて安く作れますよね。それが、ウェーバーの立地論でした。そして前回は、前回はもっとそれを詳しく見ていってですね、原料を求めるのか、それとも労働力を志向するのか、あるいは臨界に作るのかなどという話をしました。その流れで鉄鋼業っていうのが原料志向型工業であり、さらに臨界志向型工業でもあるよねという話をしました。それは何でかなという話でした。それは、鉄鋼業はどうして、原料志向でもあり、そして臨界、志向工業の2つに出てくるのかというところを今日は話したいと思います。今日は鉄鋼業の話です。鉄鋼業、まず皆さん、鉄鋼業、鉄の作り方知っていますか？鉄の作り方わかりますか？まあ原料は鉄鉱石ですね。その鉄鉱石を、コークスというもので還元します。コークスで還元して、銑鉄というものを作ります。その銑鉄っていうものを、まあ、また何とかして鋼を作るんですね。で、そのコークスの原料になっているものは何かというと、石炭、鉄っていうのは鉄鉱石をコークス、石炭を原料とするコークスで還元して、なんちゃらかんちゃらして鋼を作ると、この流れなんですね。だから鉄鋼業に何が必要かって言ったら、まあこの鉄鉱石と石炭、大雑把に言ってこの2つと言っていいんじゃないかなと。で、ちなみにその現在はですね、この鉄鉱石を銑鉄にして、銑鉄から鋼にする過程を一貫して行う銑鋼一貫工場っていうので、まあ鉄鋼業行われてるよっていう話もちょっとこれは覚えておいてください。で、また話に戻りますと、鉄の原料は鉄鉱石と石炭です。じゃあ鉄鋼業どこに立地するのがいいでしょうっていう話で、ちょっと黒板を変えて、じゃあ鉄鉱石、石炭と鉄、どっちの方が重たくて、どっちの方が軽い、より軽いんですか、つまりどっちを運ぶのが一番いいんですかっていうと、昔の話いきます。まず昔は、鉄を1トン作るのに鉄鉱石が2トン必要でした。石炭はっていうと、石炭は4トン必要でした。石炭4トン、鉄鉱石2トン、鉄1トン、どれを運ばない方がいいのかっていうと、当然この一番重い石炭です。だから昔の鉄鋼業っていうのは石炭が取れるところの近く、つまり単純に立地していたんです。で、そこから技術の進歩が進みました。まあ、石炭っていうのは鉄の要素ないですからね。酸化する、あ、ごめんなさい。還元するのに必要なもんだから、技術の進歩で石炭がどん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 いらなくなりました。その後どうなったか。鉄を1トン作るのに、石炭は1トンで済むようになりました。鉄鉱石はっていうと、まあ、相変わらずと言いますか、2トン絶対に必要です。はい、石炭1トン必要、鉄鉱石2トン必要、鉄1トン必要。昔の単電立地型と変わって、その後、鉄山立地型に変わります。それはそうですね、鉄鉱石が一番重たいから、鉄鉱石は運ばない方がいい、鉄鉱石が取れる真横で作った方がいいですよ。で、しかし、
実は近年ですね、まあよく言われてることなんですけど、先進国が中心に資源が枯渇してきます。つまり鉄山の近くで作りたいんやけど、でも自分の国で鉄作ろうと思っても鉄鉱石が取れないっていう国がたくさん出てきます。するとどうするかとか、その原料っていうのを外から運んでくる、輸入に頼るんです。原料を輸入するときにどこに作るのが便利かって言ったら、前回やりましたね、海のそばに作るのがいい工場、海のそばに作るのがいい、だから臨海立地、こういう風になったんですよ。昔は原料があった、石炭鉄鉱石で鉄が作れた、石炭鉄鉱石で鉄が作れた、この時代が原料鉄鋼業が原料志向型の時、こっち側が鉄鋼原料が臨海志向型の時期っていうことですね。ここに、まあ、3つ書いたんですけれども、まあ、時代の流れで言うと、こうなって、こうなったと。ここが先進国っていうことですね。じゃあ、具体的に覚えておくべき、地名、丹田立地の鉄条、どこにあるんですかっていうと、まず、ルール地方、それから、ピッツバーグで、鉄山立地の製鉄所、有名なところはどこですかって言ったら、メスのナンシーで、臨海志向、これはちょっとよく出てくるので覚えておいてほしいんですけど、フォス、それからダンケルク、ここまでがフランスです。で、韓国のポハン、そして最後にイタリアのタランド、まあ、この辺は世界史のところでやると思うんで、まあ、またおいおいっていう感じなんですけど、とりあえず、鉄鋼業っていうのは原料志向型だった時代から、資源の枯渇で輸入原料に頼るようになった。だから、最近の先進国では臨海立地が中心なんですよっていう話です。鉄鋼業はこのぐらいで、また次回工業の方をちょっと進めていきたいと思います。ありがとうございました。